私はソラ、アパレル会社で働いている。ねえわさび、この資料って担当誰かわかる？ああ、それクロハの担当よ。もしかしてまた？うん、また。クロハというのは3年前に入社した私たちの後輩だ。若くて美人で愛想もいいのだが、クロハさん、作ってもらった資料なんだけど数がずれてて全体の計算が合わないの。本当だ、気づかなかった。またやっちゃった、ごめんなさい。次からは気をつけてね。修正なんだけど明日の朝までに。ソラ先輩、修正お願いしますね。え、いや、これはあなたの担当。私今日は残業できないんです。彼が人気の三つ星レストランのディナー予約してくれて、それなのに残業でキャンセルなんてなったら彼氏が怒っちゃうと思うんですよね。またこれだ。あのね、おい、クロハ、そろそろ行くぞ。あけーくん、こらこら、職場ではちゃんと部長と呼びなさいと言っただろ。じゃあ先輩方、お先します。クロハは部長と付き合っており、それを盾に仕事を周りに押し付けるのだ。また私が修正する流れに。別に社内恋愛も年の差恋愛も否定しないけどさ、自分の仕事に責任持ってほしいよね。またクロハに仕事を押し付けられたのか。あ、てつ、現部長も男連中の間じゃ嫌われ者だぜ。時代錯誤な根性論押し付けて怒鳴り散らすし、男と女であからさまに態度変えるし。本当迷惑なカップル。でも部長に目つけられたらこの先厄介だしね。俺たち平社員は涙を飲むしかないよな。そんなある日。みんな聞いてくれ、この度私とクロハさんは結婚することになった。式と披露宴は半年後だ。部署全員を招待してやるからな。おめでとうございます。楽しみです。行きたくね。それってわさび先輩にお願いがあるんです。え、私に？先輩、動画編集できるんですよね。ウェディングムービーを作ってほしくて。前にお話ししたことあると思うんですけど、私3年前に婚約者に浮気されて婚約破棄になった。また面倒なこと。わさび、うまく断れるかな。わざったわ、わざせてちょうだい。最高のムービーを作るためにクロハたちも協力してね。ありがとうございます。もちろんです。二人のプライベート写真とか動画を入れて、あ、インタビュー形式で馴れ初めを語るってのはどう？わー、素敵です。こんなに心よく引き受けるなんて。はあ、意外と面倒見いいんだな。その後、わさびは寝る間も惜しんで2人のウェディングムービーを制作しているようだった。また徹夜したの？大丈夫？平気平気、最高の結婚式にしてあげるんだから。クロワさんのためにそこまで？そして半年後、結婚式当日。わさび先輩、どうしたんですか？ごめんね、支度中にすぐ済むから。ウェディングムービーなんだけど確認してくれた？私謝らなきゃ。ゆうべもう一度確認したら、現部長のご親族の名前を間違えちゃってたな。気づきませんでした。大変。これ修正したデータ、本番ではこっちを流してくれる？わかりました。スタッフさんに渡しておきます。じゃあ披露宴楽しんでくださいね。しっかり楽しませてもらうわぜ。こうして披露宴が始まった。ではここで新郎新婦のお色直しに入らせていただきます。皆様、ウェディングムービーをご覧になってお待ちください。わさびが作ったムービー楽しみ。お、始まったぞ。二人の出会いは職場でだな。最初は上司と部下の関係だったので距離を取っていたんだが、だんだん惹かれ合っちゃって、いけないとは思いつつ気持ちを抑えられなかったんです。そうだった、わさびが作ったムービーとはいえこんなのずっと見せられるのか。はい、カットです。お疲れ様です。お、なんてだ。本当は面接に来たクロアに俺が一目惚れしちゃったんだよな。だから反対意見を押しのけてご利用して採用して入社してすぐ口説き始めたってわけ。そうなんですよね。私が婚約者がいるって言っても全然聞かないんだから。強引に食事に誘ってきた
局俺を選んで婚約者を捨てたんだろ。悪い女だな。ま、なんだなんだ。あ、今のオフレコな。録画もう切ってるんだろ。はい、マキラです。つまり部長は私欲でクロハさんを採用したってこと。わさび、これってクロハさん、相手が浮気して婚約破棄になったって言ってなかった？浮気してるの自分じゃん。めでめでくりけれや。8月12日出荷先にて、取引相手との商談は早々に切り上げて人気のキューカンバーパフェを食べに行きました。これってタワゴト社との商談に行った時じゃない？結局契約できなかったあれか。商談失敗してんのに何パフェ食ってんだ。9月1日秋先取りコーデで美術館でした。あれ、あのワンピースとバッグはうちの人気商品では？はい社長、それと9月ってまだ販売してない時期です。っていうか黒羽が持ってるバッグ、あのカラーってサンプル作っただけで販売はしてないよ。倉庫からサンプル品の数が合わないって報告があったけど、まさか。皆様、新郎新婦のお色直しが完了したようです。再び8時でお出迎えください。新郎新婦のご入場です。人気デザイナーの最新ドレスよ。さあ幸せ絶頂で最高に美しい私を見て。あれ、あ、なんだ、みんなどうしたんだ。レン君。あ、藤社長、なんでしょう。今日はお祝いの席だ。ご親族の方もいるし控えておこう。後でゆっくりじっくりね。はい。その後黒羽と現部長は諸々の不祥事の責任を問われ懲戒免職に。出ていけ。どこに行くんだクロハ、俺を捨てる気か。当たり前でしょ、人気アパレル会社の部長って肩書きがなくなったあんたなんかただのジジイじゃない。クロハ、職も高収入な男も同時に失うなんて、これからどうしたらいいのよ。そうだ、モブロートよりを戻せばいいんだわ。ゲーほどじゃないけどそこそこ稼いでたし、振った時あんなに泣いてたんだもん。きっとまだ私のこと忘れられないでしょうしね。まだかな、マブラー。わかってきた。え、わさび先輩。クロハじゃない。なんで先輩がモブロと。そんなことより、あんたが作ったムービーのせいで仕事も結婚生活も失ったのよ。どうしてくれんのよ。全部自業自得でしょ。逆恨みはやめてよね。それよりなんでここにいるの。まさかケン元部長との結婚がダメになったからってモブロとよりを戻そうなんて考えてないでしょうね。うるさいわね。あんたには関係ないでしょ。あんたこそなんでモブロと一緒にいるのよ。言ってなかったけど、私とモブロはいとこ同士なのよ。もっとも、あんたがモブロの婚約者だったって気づいたのはモブロから婚約解消の話を聞かされた時だったけどね。本当はあんたとゲンの浮気が原因で婚約破棄になったのに、会社では自分に都合のいいように吹聴して悲劇のヒロインを気取ってたわさよね。聞く、本当のことを言ってやろうかと何度も思ったけど、部長の目があるから黙っていたな。だからムービーを使ってあんたらの悪事を暴いてやったのよ。私としては婚約破棄の本当の理由だけ暴露できればよかったんだけど、あんたたちが勝手に自分たちの不利になることをベラベラ喋ってくれるんだもの。おかげで歯が取ったわぜ。くー、全部身から出たわさびよ。諦めて無職のおっさんと仲良くすることね。行こうマブラ。ありがとうわさび。うわー、私のせいじゃないもん。バカバカバカ。その後会社は平和になり、私たちは好きな仕事に打ち込めるようになった。わさび、そろそろ打ち合わせの時間だよ。黒羽は他にも在庫を勝手に盗んでいたことが発覚し、なんで会社の在庫持ち帰っただけで窃盗になるのよ。こんな罰金払えない。社会を舐め続けた黒羽のその後は、知らねえ。